はい、クシュン。はい、クシュン。どうしたんですか、こんないい天気の日にくしゃみながらして。いや、光見たらくしゃみってよく出ません？いいや、出ないでしょ。光でくしゃみって関係ないでしょ。や、出ますよ。見てみてくださいよ。遺伝子検査で、なるほど。うわ、僕は光見たらくしゃみ出ない人間なんだって。あ、そうなんだ。あ、でも、やっぱ出ないわ。